ハイチューブ TV。こんにちは、札幌の内美容室ハイマガシの後藤です。今矯正の方を、中間推薦して、中間洗ってですね。で、今これからドライしてアイロン入っていくんですけれども。BBK のオイルとオイルを、こちらブローローションっていう形で割っています。あと、処理中間処理はそんなにやってはいないんですけど、うちのヘナ矯正でちょっとやらせていただいております。で、薬はちょっと心配だったんで、結構髪の毛が太めだったので、今回はシステアミンをちょっとメインで使っています。あとスピア GMT ですね、そちらを使ってます。で、これからプレアイロン、まず1回目あのブローアイロン入れて、でプレアイロンの後に、水分飛ばして2回目のアイロン入れていきたいと思うので、やっていきます。はい、で毛先が結構、メンズの矯正の場合今長さがこれぐらいしかないんで、だいたい毛先やりすぎちゃうと失敗すると思うんですよ。で、毛先のブロックをして1剤を塗りました。で、毛先のブロックの仕方とかはまた違う動画で説明したいと思います。
構サラサラな。ちょっと触ってみてください。トリートメントもしたのでかなり質感がいいと思います。ちょうど向くかな。なんかいつも自然とこっちに流れに。そうしますか。こっちにしましょうか。なんかここ逆にするとここ浮いちゃってるから読めなそうなので、はい、なんかちょっと斜めに最近押したいかなとか、はい、でこれ若干ツーブロックなんですね。はい、はい、あ、そうですね。後ろのセットとかって自分が、あ、全然できます。結構カットでトバク編み出したので簡単にできると思います。なんか特に何もぺちゃぺちゃってやれば大丈夫です。はい、はい、結構前のなんかだいぶ変わりましたね、よかった。こういう感じ、はい、ね、ちょっと今後ろ見せます、はい、後ろはもうこれ今ノーブロー、はい、ノーアイロンの状態、何もやってないと、はい、乾かしただけですけど、はい、後ろはこのぐらいです。大丈夫です。大丈夫ですか。はい、横がちょっと段差が、右足はちょっとあの馴染んでくるんで、ここは、はい、はい、で大丈夫です。別人になりますね、この状況。写真を撮りたい。ここまでアイロン毎日かけるのめんどくさいですもんね。はい、あのシャンプーみたくすればいいです。手に取っていただいて、はい、であの最初前やっちゃうと前つきすぎちゃうので、はい、最初にアタックしたところが一番つくんですよ、はい、なので耳から後ろをまずシャンプーしてください、はい、10秒ぐらい、はい、20秒か、で前、あとそこでまだ手に残ってるワックスがあるので、それで前に持ってくる感じが一番理想です、ね、はい、で乾かすときにやっぱここが根元からもうぐるって癖が出ちゃってるので、はい、前に向かって乾かした方がいいと思います。はい。ですね。特に何か。自然になるようにするので、大丈夫かな。はい。はい。ありがとうございます。首かゆくないですか？大丈夫です。写真撮ってきた。あ、どうぞ、どうぞ、ぜひぜひ。